うんっていう。そう、でもロングの時の写真どうしようと思って、とりあえずツインテールやってることの方がロングの時って何かとまあ多かったかなと思って、そう、なんかステージに立つ機会で多かったなって思って、ツインテールのゆいりさんが撮ってくださった写真と、あともう一つは、あのもう一つのロングの方はあれ結構あのインスタのストーリーにあげたのかな、ストーリーじゃないかね、ツイッターかな、どっちだろう、なんかそう、どっちかに載せて好評だった写真にしました。そうで、ショートはどっちもハーフツインというそう、ストレートでもないっていう、どっちもハーフツインの写真なんですが、そうですね、そんな感じです、はい。そう、全部使ったことある写真ではございますが、ぜひ皆さん拡散をしてくださったらいいねとか拡散とかリプとかお待ちしております、はい。よろしくお願いします。じゃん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 、よろしくね。そう、久しぶりに755そして返しました、さっき。そう、全員にちょっと返せなかったんですけど、結構その「あきましておめでとう」とか「私ありがとう」っていっぱい来てたんですけど、ちょっとそう全部に返せなくて本当申し訳ないんですけど、そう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 、うん、返しお返ししました。あとは、あとそう、ドボンも今日結構やった気がする、さっきもやった、うん。そう、4位ぐらいは、3、4ぐらいをずっとさまよってる、3、4、5ぐらいをずっとさまよってます、あの8の数出したランキング、メンバーのずっとさまよってて、ちょっと2位になりたすぎて今ちょっと頑張ってます。そう、2位までじゃないですか、あんまりさ、その離れすぎちゃうとダメじゃないですか。そうそう、あんま離れすぎちゃうと多分自分自身も多分追い詰められちゃうから、あんま離れさせすぎずに、そして2位になれるようにっていうのを目標としてやってます、はい、です。ほんとひとみちゃんすごすぎて追いつけないな。そう、うん、頑張るぞ、無理のない範囲で頑張りたいと思います、はい、はいって。愛ちゃん眠そうだって、全く眠くないです、多分目が垂れてる方の目だから多分そう思われちゃうんですよね。そう、これ一つのお悩みで、そう、全く眠くはないのに、そう、そう言われちゃうのが悩み、そう悩みですね。そう、全く眠くないですお辞儀一礼するっていう。ドボン配信たくさんやった、えちゃんが8出し切るまで誰も上がれないですよね。8がでもなかなかやってこないんですよ、の元に。そう、なかなかやってこない。でもこれも有吉のみんなが揃わないとダメよねって思った。そうそう、え、でもさ、有吉の方が揃ってれば、なん、例えばじゃあその1試合目でオールスターになったとして、あゆが8を、じゃあ今からちょっと100回出したいなって言った場合って100回はそんなないんですけど、100回出したいとかそんなないけど、例えばじゃあ100回出したいってなった時に、ずっと永遠にこう続けてたら100回になるのかっていう、そうそう、不思議が出てきた。そうそうそう、
あ、ギフトありがとうございます。ありがとう。ね、そうだよね、続けて続けてあるよね、すごい、すごいですね。ちょっとこう、ね、でもまたやります、明日とか。明日やりますね。はい、サンシャイン池崎並みのテンションで喋るようにすれば眠いと思われませんよ。だって池崎さんみたいに、でもこれが結構、これが普通な感じなんですよね。そう、あそこまで大声出せないしさ、でも愛が多分大声出してんの、みんな多分ね、そんなね、あれですよね、イメージないと思うし、そんな大声出さないからさ、日頃から。そう、あの虫に出会った時ぐらいしか大声出さないので、基本的に。だからね、うん、だから、んっていう。そう、矢崎さんほんとすごいですよね。だから、でもまあまあ、それやれば言われないですもんね。そうだね、基本的にさ、そう、眠い時にショールームはやらないので、そう、大丈夫ですね。やってる時は基本眠くないです。愛がやってる時は基本眠くない時なんで、そう、なので大丈夫なんですよ。そう、やってれば。そう、そんな感じ。愛ちゃんがハチを出さなくてもいいの。だって愛がハチを出さないとダメなの。そう、愛がハチを出さないとあれにならないんですね。そう、そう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 、ならない、ならないんですよ。そう、でもさ、愛用者の方だったらまあそうだよね、蜂出させてくれるしさ、多分言ったら出させてくれるし、多分そんなね、そうそう、愛用者の方でそんな、そう、意地悪な方いないので。愛用者ってそう名乗ってくださる方でそんな意地悪な方いないので、そう、出させてくれると思うし、そうそうそう、ドボン、ドボンじゃない、あれなんだっけ、名前がどこどこない、バーストだ、バーストも多分そうさせないようにちょっと多分みんな頑張ってくださると思うので、いや、ちょっとオールスターが揃った時に言おう、ハチ何枚も出したいですっていうのね、ドボン反射の時に言いたいと思います。なのでちょっとオールスターになった時、皆さんよろしくお願いします、お願いします。そう、ちょっとね、そう、自分の手で取れるね、取れるチャンスだと思うので、今回のは、今回のドボンのは、なので頑張りたいですね、本当に。うん、そう、みんなに負担がかからないものかなとも思うので、これはちょっとね、まあ、ちょっとそんなずっとずっとね、同じ試合をやってるっていうのはもしかしたらちょっと負担かもしれないんですけど、そうそう、あの、そこまでの負担だと思うので、ちょっとね、そう、今回のは頑張ろうって思いました。そう、自分でも頑張れる 方もあるので、そう、皆さんと一緒にやる方もあるけど、もう一つは、もう一つで、まあ一緒のものなんですけど、なんて言うんですかね、メンバーランキングの方は、そう、自分でも頑張れるものなので、そこは頑張ろうって思いました。そう。なので、ぜひ、揃ったらよろしくお願いします。です。ドボン配信してるときか、大ちゃんのやつに変更しとこうやって。お、ずっとしてくれててもいいんだよ。いいんだよっていう。ありがとうございます。でも、それでも嬉しい。
感動して泣いてる場合じゃないね、だって全然泣いててもいいんですかね。泣いててもいいんだよ、全然。もうどんどん泣いてください。どんどん泣いてくださいって、はい。そうドボンね、ドボンこの後も多分やるかな。そう、ちなみにこの配信30分だけ、30分配信、何時始めたんだろう、何時始めたか分かんないんですけど、30分配信なので、そう28分ぐらい経ったら教えてください。皆さんよろしくお願いします。そう多分ね、だからまあでも11時には11時ぐらいには終わるもん、11時前には終わるもん。からなんだかんだして、でもまあ12時まで、24時か24時くらいまでは多分やるかな。11時半ぐらいからそうやってると思う。11時半前後ぐらいからとなんだかんだでやってるかなと思います。はいですね。アイちゃん一人でやるときは時間は決めてない。一人っていうかその配信以外は基本決めないです。うん、決めずにやれるときにやるっていうのをやってます。うん、そうだね。うん、やれるときにやって出会ったらこんにちはみたいな感じです。こんにちは、よろしくお願いしますって感じです。そうだね、そんな、そんな感じだね。うん、なのでぜひ皆さん会ったらよろしくお願いします。配信以外でも、ふんふんっていう。ちなみに明日朝やるかな、やってたら やるかもしれない。やってたらやるかもしれない、やってるかもしれないし、やってないかもしれないって感じ。もし明日やってたらドボン配信多分やってるかな。あ、わかんない、うーんって感じうんって感じだね。そう、やってるかやってないか、うーんって感じ。配信自体もドボン配信もちょっとうーんって感じですが、見てくださいやったら見てください。やらないかもしれないし、ちょっとわかんないですね。そう、カモンにしたくね、どっちも。そう、やるとしたら何時かな、やるとしたら5時かな、やるとしたら5時、やるとしたら5時から7時の2時間ぐらいドボンやるかな。でもまあやらなかったらやらないんですけど、ちょっとわからないかな、まだ。うん、まだわかんないって感じだね。うんうんうん、です。でもやらなくても結果したドボン配信はやろうと思ってたので、そう、今日やってないからやろうかなと思ってたので、そうだね、そう、結果したはやります、どっちにしても。そう、やるとしたら5時から7時の2時間配信。あ、か、7時半とかの、んーかな。あ、わかんない。一回7時で止め、あー、うーん、うーんって悩む。まあ、7時か7時半ぐらいまで。このやるとしたら、うん。でもね、もしかしたら、ランダム戦がちょっと多くなるかもしれない。うん。そうだね。ちょっと多いかもしれない。なんか、そう、多分ランダムでやった方が結構な数がやっぱできるじゃないですか、時間指定よりは。だからちょっと多くなっちゃうかもしれないけど、時間指定ももちろんやりますので、ぜひぜひ見てくださいって感じですね。
そう、そんな感じです。ございます。だからなんだろうな、1時間のうちにランダム戦を、例えばまあ例えばだけど40分やって20分時間指定でいくかもしれないし、まあでも多分それが多いかな、そうなるかもしれない。うん、40分ランダムの20分時間指定とかかもしれない、うん、例えば最初の20分ランダムやって10分時間してやってみたいな、なんかそんな感じで多分やっていっちゃうかもしれないですね。そう、でもそうそう、ランダム戦だと皆さんのオールスターがやっぱ狙えないから、そうなってくるとそのエイトが出せる確率が少なくなるのでそう、個人戦もやりたいな。個人戦、個人じゃない、ランダム戦じゃないやつ、時間指定戦もやりたいと思います。そうです、そんな感じだね。です、よろしくお願いします。はい、そんなです、そんなでございますね。頑張ってね、だって頑張ります、頑張ります。はい、それにしても髪伸びたよね、見て、長くなったよね。今はあれどのくらいなんだろう、あれなんかね、ある時期ぐらいまで伸ばそうと思ってて、その時期とはいつだっけいつだっけっていう、いつまで伸ばそうとしてるんだろう。どの時期って言ったらいいんだろう。あー難しいな。あーとね、どの時期って言ったらいいんだろうな。あ、パジャドラぐらいかな。パジャドラぐらいの、あのね、簡単に言うと、ちょっと待ってね。あ、このくらいかな。あの、2019年10月7日のパジャドラぐらいの髪の長さぐらいまで今伸ばそうって思ってるところ。さあ、あの、巻き下ろししてた時ですね、ちなみに。でも、パジャドラ巻き下ろし率高かったけど。多かったけど、そのぐらいまで、ね、伸ばそうかなって思ってる今。わかんないでもない、そう言いながら切っちゃう可能性大なんですよね。そう、切ってしまうかもしれないけど、まあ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 、まあ、そのくらいかなーって感じ。そうだね、だから結構長いよね。そんなかな、けいやでも結構、うん結構だね。んまあ結構、まあまあ結構って感じぐらいまでね、そう伸ばそうって思って。どのくらいだ、この辺、もうこのぐらいだと思う。あとどのくらい、あと10センチぐらい、8センチ、10センチぐらい伸ばそうって思ってる。8センチぐらいかな、うん、多分8センチぐらい
伸ばそうって思ってる。うん。そう、伸ばそうって思ってるところ。めんちゃんの髪の長さは読めませんだって本当にね、本当に読めないと思う。だってそうだよね、みんなまさかだったでしょ、切るなんて思ってなかったでしょ。あ、思ってた、思ってたかもしれないあい、髪切りたいみたいな、どう似合うかなみたいな言ってたもんね。どうだったあの時も。でも結構みんなえってなってた、驚いてたよね結構。でもそう、髪切ってでって感じだね、髪切って。だからみんな多分結構意外じゃない。ね、そうだよね、ああいう結構髪は好きなように、髪はっていうかまあ全体的に好きなようにやらせていただいているんですがね。そうだね、全体的にもそう、もう自然自由にやらせていただいて、皆さんそう似合わないとも言わずにいいねって言ってくれて、うん、嬉しいですね。そう、反対派がそんなにないから嬉しいなって、前の行動に対して反対する方いないから。そんなに時々いるけど、まあそんなにいないから、うん、嬉しいです。あれはそれが、そう、心が広い皆さんにそうしていただけてるなって思いでいっぱいです。ありがとうございます。うん、なんかそう、それでなんで切っちゃったのってやっぱ言われちゃったら、あっって思っちゃうから、え、よかったなって気持ちです本当に。うん、本当に本当にですお辞儀お辞儀本当に良かったです。なんだろう、なんか多分そのロングがいい方もいると思うんですよ。もちろんロングがいい方もいると思うんだけど、それをなんて言うんですか、やんわりとロングの方がいい、好きだったっていうのを伝えてくれるんですよ。そう、パッキリパッキリときっちりと、そのいやロングが絶対良かったとかじゃなくて、なんだろう、ロングショートも好きだけどロングも好きだったよとか、そうそうそう、ロングの方が好きだったけど今のショートも似合ってるよみたいな、なんかそういうやんわりと、そうなんていうんですかね、そう、あのそうそうそう言ってくれるから、それはいいなって思う、嬉しいなって思う本当に。そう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 、もうさあ、なんだ、例えばそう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 、この切りたてぐらいの時にさ、例えばだけど、いやもうロングしかダメなんだよねみたいな感じのこと言われちゃったらさ、やっぱあのそう悲しくなっちゃうじゃないですか。だからこそ、そうそうそうやってやんわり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 系だったらそんな傷つかないし、そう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 、でもまあそういうなんて言うんだろうな、そうまあそんなね、うん、いないから嬉しかったなって思います。本当にそう嬉しい、嬉しいですね。そう、よかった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 っていうそう、なんかあゆがその前にさ、ツイッターでさ、なんかあの染めたよみたいな、嘘のあれあったじゃないですかそう、茶色みたいな多分ツイートした時あったじゃないですかあの時はみんなそう否定せずにいてくれたから嬉しかったです。ああいうコメント見て、リプ見て、ああ、なんて素敵な方に押していただけたんだろうって思いましたよ。本当に嬉しかったです。そう、何一つ愛のやることに、なんて言うんですかね、何も言わず否定せずにいてくれるからすごい嬉しいですね。そう、なんだろう、うん、そうだね、嬉しいですね、すごい、うん、
そうそうそう。だからもう逆にね、そう最近そのインスタのストーリーとかで染めないのみたいな逆に来るようになって、逆になんかいいんですかみたいな、あゆがもう逆になんかびっくりするっていう、そう逆にびっくりしちゃう、そう、うん、ですね。そう驚きはあったって、そう驚いてもみんなその否定を しないから嬉しかったです。そう本当にそう素敵な方ばかりだって思いました本当に節々と常日頃感じますね、年々節々と感じていきます。うん、28分経過したようだって。じゃあそろそろおしまいにしようかな。はい、じゃあそろそろちょっと今日はね短い配信でしたが、どっちとも皆さんありがとうございました、見てくださって本当に。そうもう節々と常日頃本当に感じております。あいは本当にね、そうそう本当に本当にです本当にですっていう、本当に本当に、はいです。幸いもう本当にこれからも多分自由に結構生きていくと思うので、皆さんこれからも否定はせずにいてくださったら嬉しいです。まあ時々全然してもいいんですけど、そうみんな本当しないからそんなに、まあ、だから全然そうしてくださってもいいんですけど、盛大な否定はせずにいてくださったら嬉しいです。そう自由に生きてまいりますのではい、よろしくお願いしますはいです。そんな感じでランキング発表をしたいと思います。13位翔太さんありがとうございます。12位クレアキさんありがとうございます。11位ガクシャンさんありがとうございます。10位アハー楽しいねさんありがとうございます。9位ひびきちゃんありがとうございます。8位ひでさんありがとうございます。7位かんさんありがとうございます。6位石井哲司さんありがとうございます。5位ひろゆきさんありがとうございます。4位かもんさんありがとうございます。3位なみーさんありがとうございます。2位つばさおちーさんありがとうございます。1位あーちゃんありがとうございます。いやー見てくださった皆さんもコメントとか星とかギフトなども本当にありがとうございます。そう毎回ねみんなありがとうございます。いっぱいやるのにあゆありがとうございます。ではでは今日も1月2日、あみんな聞いて、1月2日にしてあゆは今日転びました転んだ報告、そうみんなにしようと思ってて忘れてた。1月2日に転びました。あゆは今年もいい年になりそうです今年も一年になりそうです本当に。はい、そんな感じでおしまいにしますありがとうございました。バイバイ、またね、バイバーイ、さようなら、バイバーイ、バイバーイ。